お店を始めたきっかけを教えてください。はい、ここ富士河口湖町は、富士山の麓であり、たくさんの観光客に来ていただいている土地でもあります。そんな観光客の方や地元の方に喜んでいただけるような富士山を表現したプリンを製造して販売したい、そんな思いでこのお店を始めました。こちらのお店を始めるにあたりこだわったポイントを教えていただけますか？はい、ここは富士河口湖町では富士山プレミアム牛乳というとても美味しい牛乳が生産されています。そちらの牛乳はとてもプリンの製造に、適している牛乳ですので、そちらの地元の食材を使って、富士山を表現したプリンを作りたいなということで開発を進めました。でパッケージも全て富士山にこだわっていたり、この瓶も富士山型に近い瓶を選んだりと、富士山っていうところにもこだわっていました。どのような人に楽しんでいただきたいですか？はい、こちらのプリンは、もちろん地元の、お子様から、大人の方まで、あとは観光で来ていただける、観光客の方にも手土産でお持ち帰りいただけたらなと思っております。今回は特別にお見せいただけることになりました。いただきます。こんな感じです。上までぎっしりいろんなコッタが入ってます。すごい、クリームトロトロですね。いただきます。ラムネが、ラムネにですね、レモンもちょっと入ってるみたいで、大人も子供も楽しめるラムネ風味の味になっています。上のパンナコッタもすごいトロトロで美味しいです。続いて抹茶プリンをいただきます。抹茶プリンはですね、こんな感じになっています。はい、ここはこんな感じになっていて、黒糖のカラメルと黒豆もちょっと見えますね。そこはこんな感じになっています。いただきます。同じなのも気になりますね。いただきます。確かにカラメルにすごく黒糖を感じます。で、黒豆が、黒豆もちゃんと入っていて美味しいですね。和風プリンって感じですかね。とても美味しいです。それでは続いて季節のプリン、今はいちごです。開けていきます。いちごはこのような感じです。いちごは、レモンが入ったレモンジュレで固めて一緒に入れられているそうです。ちょっとさっぱりしたお味ですね。はい、それでは季節のプリンいただきます。私すごくいちごが好きなのでこの時期嬉しいですね。いただきます。いちごとあのレモンジュレと下のプリンの味がマッチしてとても美味しいです。あのレモンジュレもすごいレモンっていう感じではないので、これならお子様でも食べれる味になっていると思います。続いてなめらかプリンとレトロプリンをいただきたいと思います。最初になめらかプリンをいただきます。なめらかプリンこんな感じです。いただきます。生クリームとバニラビーンズを多く使っているみたいで、口当たりが良くてとても滑らかで美味しいです。続いてレトロプリンいただきます。レトロプリンこんな感じです。結構滑らかプリンに比べたら
白いですね、色が。いただきます。うん、レトロプリンはすごく卵感を感じるプリンですね。これこそザ・プリンっていう感じだと思います。本日富士山プリンですね、オープンさせていただきました、毎日工房で焼きたてのプリンを、提供しております、地元の皆さんや観光で来たお土産なんかにもぜひ使っていただきたいと思います。ご来店お待ちしております。